ちょっと怖がっても仕方ない。アランさんからアクションを起こすまで俺が攻め続けてればいい。リスクをかけないとそれだけのリターンは返ってこないんだ。とりあえず攻めろ。開始、行動が単調すぎたか。かわした。開始に天然しだしたか。カウンター狙いか。目線ペイント、それで次は重心ペイントだろう。俺のスピードガンやっと戦ってきた経験がある。今さらスピードムをされても問題ねえんだよ。アラン選手、素晴らしい回避。あと選手のスピードに負けていません。まあ、速度ならヒント何回かやってるし、勝つための法則はある程度頭にあるよね。アランなら。もう順応してきましたね。ご主人がもう少し攻撃する判断が早ければ早期決着できたのですけどね。結果論に何を言っても無意味だろう。あの時、主様を攻めあぐねさせた状況を相手が作った。それは意図的でなくとも結果につなげれば偶然でも無意識でも何でもいいからな。それにこの流れは想定内。想定内ゆえに私もメリアも対策をさせている。まだ問題視するところじゃないな。速度関数、目線、重心、挙動ペイント全部対処してくる。すごい回避力。効果さんの時もそうだったけど、手数が増えるほどこっちが不利になる。俺だってアランさんの情報を。何も持ってない。いや知ってるけど知ってるのはせいぜい過去に出している技術。そして今年度のアランさんの力を示す力。俺はまだ何も知らない。流れは俺だ。だけど今、着実に形勢を変える準備をされてる。よし、スピードの速さにも慣れてきた。攻撃も回避できるなら怖くはない。焦らなくていい。しっかりと外堀を埋めて流れを作ればいい。ラディウス、天の絵大将対策の策だったか。バトに通用する、いや通用するレベルまで上げてきた。感謝と敬意を向けるぞ。成功。赤ちゃんの時と同じことをするまで、動きを鈍らせてやる。もちろん混沌支配で狂わせてくる法則も計算済みだ。待ってたぜ、それが来るの。嘘だろ。とりあえず感覚でカウンター狙うと痛い目見るぞ。あの流れからのカウンターを呼んだのかよ。お前なら来ると思った。お前らの攻撃からの耐性の軌道修正力は目を見張っていたからな。ほう、打たれ強さが逆にあだとなったか。これは想定外だったな。そうですね。しかもカウンターの範囲も絞って、当たるギリギリで混沌支配で作った武器を立ててガード、動かざる反撃、というところですかね。それは想定外だったな。今朝のベルにはそこまでのことはやらせていなかったからな。これは実際の怪我以上の痛手だぞ主様よ。アランはギリギリで反撃をする術を持っている。それが痛みと失敗と共に頭に刻まれたんだ。その恐怖や脅威は計り知れない。一層主様がアランに攻める勢いが起きる。そうなれば主様の強みが発揮できなくなる。流れが変わった。足を怪我した以上スピードが死んだ。ここからはアランの流れになる。主様が今度、アランの流れを耐えなければならない。持っていかれればこのまま勝負は終わる。勢いだけで勝てるほど甘くねえってことだよ。世界っていうのはな。武器生成にもそんな使い方があるんだ。しかもパト君の銃砲で混沌を乱してくることを想定してさらに上乗せで混沌を仕掛けてくるなんて。さすがアラーン君、前年度より起点を利かすようになったじゃない。あれ、バハートちゃん怒ってる。前年度に負けた相手が活躍してるとなんか気に入らなくてね。もし今度当たった時は絶対に負けないって気持ちになるの。ああ、負けた相手を一方的にネタのタイプ。私と同じだなぁ、共感しかない。慌てんな、冷静になれ、絶好がある。今はアランさんの似せた技術を盗め、アランさんがやったように。今絶好で流れを戻してもそこから押し切る策がない。耐えられたら絶好すらも無意味になる。そうなればもう俺が流れを奪われた時俺の逆転は不可能になるんだ。出たね、アラン君の得意戦術。次々と攻撃をつなげて流れを絶対に渡さない戦法。技の連結、技を一つとして見るのではなく、複数の技や流れを含めて一つとみなすってこと。うん、言葉では簡単でも実際やる方も難しいし、やられた側も対処は難しいわ。アラン君はもともと計算力と状況把握能力が高い。だから自分の攻撃から次相手はどう動き、どう対処、もしくは反撃するかを絞る。そこから相手の情報や状況を見て、判断する。基準は応用力とそうだね。今までの経験と直感、もしかすると一瞬の動作や流れで判断しているかもしれない。長時間かかってもいいぜ。1時間でも2時間でもお前の心が折れるまで付き合ってやる。それだけの蓄えは用意してやる。今回はアランが混沌を中和しているからこれで済んでいるけど、打ち消しとなると。無理に追い打ちは仕掛けない。次のアクションが起きる手前で動けばいい。大きい力には大きい力で反発するからな。お前の力が俺に教えてくれる。力
決めた。乱行で打ち消す。だけど次アランはどう攻めてくるか。別に突破する必要はない。予測して次の手を忍ぶことを考えればいい。欲を出すと相手の思うつぼだ。ワン。とりあえず撃ち落とされろ。得意真似すんなよ。これまである程度の負傷はカバーできんだよ。これくらいで俺のアドバンテージがなくなったとか思うなよ。目線ベールとか意味ねえよ。そんなもんスピードはカバーできても、敵に怪我してる足に重心がしっかり動いてねえ。それが分かればどう攻めてくるかなんて手に取るように分かる。足の負傷はまずったか。やっぱりこの連中の学習能力が高い。ムドネは本当に通用しない。どうだ、世界の壁は思ったよりも高く感じるか。そうだな、やっぱり高い。俺が思ってるよりずーっと厳しい世界だと思うよ。やっぱり強いよ、アランさんは。俺が求める強さだと思う。単純な力だけじゃないってわかるから。いや、はっきり言って単純な力なら俺はすでにアランさんを超えてる。だけど押されるのはそれ以外が弱いからだ。だから足りない分は今学んで超えてやるよ。悠長に次なんて待ってたらそれこそ一生アランさんには勝てないからな。その通りだ、わかってるじゃないか。まあ、仕掛けてくるよな、普通。お前の射撃するであろう位置に置いていたさ、喜べ。それは俺の新ネタだ、身をもって知った技だからな、楽しめ。凶暴化した時のロカちゃんの技ですね。あれをこの短期間で自分のものにしてたなんて。容量がいいんだろうな、2回戦不戦勝になってたんだ。ただ遊んでいただけではなさそうだな。パト君はどんなことを考えてるの？とりあえずアランさんの流れになっている間にアランさんの情報を得て、逆転に備えてるって感じ。危ない橋を渡ってるわね。一歩間違えたらすぐおだぶつじゃない。でも今ここから流れを戻してもって感じじゃないの。確かにね。まあパト君なら流れをつかむ強さがあるから、そう考えれば確実性を高めるってことになるのかしらね。逆に言えばアランから流れを奪えなかったり、奪っても耐えられたら終わり。パトもそこに一点集中だよね。どのタイミングで動くかな。ありがたいのは火力が高くないってところだな。致命傷になりえない。アランは攻撃中の間は別の攻撃を無理に入れてこない。そこに余裕がある。俺もそんなに長時間耐えれるわけじゃないけど、考える時間があるなら有効に使うまでだ。でも地雷系のトラップだったり、CG に能力の防御、あとは俺の混沌をさらに乱す混沌を混ぜたりと、こっちの策を予測した攻撃が多いな。それがアランさんの応用力の低下なんだろうな。決め手はアランさんの応用力を生かした守備や策をどう突破するかだ。随分長い間耐えている。この技は一度切り離している分、最初の一撃から徐々に威力が落ちる。もしかするとそれを利用されている可能性があるな。だが逃げれないようにしてはあってもすぐに対処すると思っていたが、俺の想定以上にこの技の精度が高いということか。だがデメリットも大きい。相手の様子が全く見えない。状況把握ができない以上こっちも次の手がわからない。自分の長所も壊す技だな。使いどころを考えないとな。仕方ない、念のために俺から攻めるか、最悪反撃されることも想定して向かおう。一回にでもなってんのか。いないだと。上か。いない。ここだよな。アランの裏を突くのはこのタイミングだ。ここから全部潰してやるよ。反撃開始だ。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。